今日はこのメンバーでお届けしたいと思います。でね、はい、あの先日の4月30日でスターライトがなんと3周年を迎えました。めでたいね。いろんなことあったね、3周年。4月30日さ、一緒に過ごせなかったけど、うん、何してたみんな、うん、ちょっと見ていい？いいよ。何してたっけ？スケジュール、スケジュールチェックして。はい、4月30日、4月30日、みんな、スケジュールチェック。4月30日は、聞いてくよ、みんな、ほら、普段。何してるのか知りたいから、ね、みんなはそういうのが。分かったっけ？はい、あやさちゃん。その日が、てるちゃんの誕生日で、はい、で、なんかその番組の電話とかしたりしつつ、うん、まあ、誕生日だからと思って、うん、一人で、ビーフストロガノフ作って食べた。すごいで、ビーフストロガノフをあやちゃん食べれるの、すごいじゃん。作れるの？作れるんですよ。すごい、すごい。唯一の得意料理です。すごい、新情報じゃん。そうなんです、食べたい。これつかけたら美味しいよ、ビーフストロガノフね。2人食べたことありますよ。ごめん、忘れた。え、あやさん家行った時？そう。あれ、誰が作ったの？私だよ。え、そうなの？そう、テレビだと思ってた。私もテレビ作ったんだと思ってた。あやさりん、言った言った。すごいじゃん、ビーフストロガノフ。そう、ごめん、ちょっと記憶を修正するためにもう一度作ってください。食べてほしい。私も食べたい。食べてほしい。じゃあみんなでね、みんなでまたビーフストロガノフを食べましょう。食べたいね。食べよう、はい、みんな何してたの？私も分かった、4月30日何してたか。何してた？あのね、うん、卵の白身だけを使ったね、オムレツみたいのを作ったの、メレンゲにして。だけどすごい美味しくなくて。味付け難しそう。味付け塩だけだったんだけど、すごい美味しくなくて、うん、半分も食べられなくて、次の日それをお味噌汁に入れて飲んだんだけど、うん、変な味がしたのよ。なんでお味噌汁に入れようと思ったの？はんぺんみたいだったから、あ、いいかも。だけど食べた瞬間にこれはなんかやばい味って思って、うん、でしたの。したら、その次の日から胃腸炎になった。いや、ちょっと、いやいや、原因それじゃん。ブログに書いてた。書いてた。大丈夫、絶対あの白身のメレンゲのオムレツが原因だった。怖っ。でも私も自粛期間中にメレンゲ作ったんですけど、うん、作って食べたんですけど、ブルームブーム、あの、お腹壊しました。ええ、なんでだろう。危険なの、メレンゲって。やっぱ白身って難しいよね。難しいのかな。え、じゃあ舞台少女メレンゲに負けてるけど大丈夫？ダメね。レビュー負けてるじゃん。きらめきを白身に奪われている。やばい、白身に奪われてる。メレンゲ今日この配信をご覧になっている方たちは、あの、白身を食べるときは気をつけて。気をつけます。ハッシュタグ白身でいいですか？いやいや、ないな。なんのこっちゃわかんない。ハッシュタグ白身、ハッシュタグ白身気をつけてでいいですか？気をつけて。あ、OK、出ました。ハッシュタグ白身気をつけてで皆さんたくさんつぶやいてください。いいよ。